超ネタバレ3分でわかるワンピース、忙しいあなたへ送るコミックス第76巻の内容をサクッと把握できる公式の完全ネタバレ動画です。ドフラミンゴの鳥かごによって逃げ場のない檻と化したドレスローザ、ルフィとローはキャベンディッシュたちの力を借りドフラミンゴのいる王宮を目指す。一方仲間の侍勘十郎との再会を果たした金右衛門は囚われていた人々と共に地下からの脱出を試みます。こちらは手錠の鍵を届けようとルフィの元へと急ぐロビンたち、その前に最高幹部の一人ピーカが立ちふさがる。巨大な拳が振り下ろされようとしたその時、麦わらの一味にはこの男がいるってことを忘れてもらっちゃ困る。しかしピンチは続く。ロビンはレベッカに手錠の鍵を託します。なんとかたどり着いたレベッカを待っていたのは最高幹部ディアマンテ、母の仇を前に絶体絶命のレベッカだが、娘の危機に父キュロスが駆けつける。そしてルフィたちも到着。さあこれで戦いの準備は整った。王宮へとひとっ飛びしたルフィとローだが、そんな彼らを陰から伺う者が。シュガー、まずい、このままではルフィたちがおもちゃに。そのことを知ったウソップは狙撃でシュガーを狙い撃つ。しかしこんなに離れてちゃ。だがその時ウソップに新たな力が覚醒。これってもしや見聞色の覇気。ウソップ渾身の一発がシュガーめがけて飛んでいく。そして弾から飛び出したのは、これってあの時の。トラウマを呼び起こされたシュガーはまたもや気絶。ルフィとローはついに決戦の地王宮最上階へ。ベラミーに対するドフラミンゴの心ない言葉にルフィの怒りはマックスに。しかしベラミーを盾代わりに使われ、思うように攻撃できない。でもこっちにはとっておきの秘策が。だが相手も大岡七部会、そう簡単にやられる球じゃない。戦いの中明かされるドフラミンゴの秘密。ドフラミンゴが元天竜人？ドフラミンゴがまだ幼かった頃、彼の父は天竜人の地位を捨て家族と共に人間として暮らす道を選びました。しかし人々の天竜人に対する恨みは深く、一家を待っていたのは悲惨な結末でした。ドフラミンゴは父を殺し、その首を聖地マリージョアへ持ち帰りますが、彼が天竜人として再び受け入れられることはなかったのです。それじゃあなぜ天竜人がドフラミンゴに協力を？そのわけはマリージョアの国宝の存在、さらにオペオペの実に関する新事実も明らかに。まさか人に永遠の命を与える能力があったなんて。戦いの中ローの脳裏に16年前の記憶がよみがえる。白炎病という病により両親と妹、そして故郷を失ったロー。この世の地獄を見せられ、自分が余命わずかだと知ったローにとって生きる目的は全てを壊し尽くすこと、それだけでした。ドフラミンゴに見込まれ、ドン・キホーテファミリーの一員となったローはある日自分の本当の名をベビーファイブたちに明かします。トラファルガー・D・ワーテル・ロー。まさかルフィたちと同じ D の名を持っていたなんて。ところがこれに意外な反応を見せたのがドフラミンゴの弟コラソン。ドフラミンゴと一緒にいちゃいけないってどういう意味？続く。チャンネル登録よろしく。いいと思った方はいいねボタンを押してね。